いらっしゃいませ。ご来店ありがとうございます。ししばねまです。今日はね、地ビールって美味しいよねという話をしたくて、松江、島根県松江市の地ビール、ビアヘルンの黒がめっちゃ美味しいんですよ。黒ビールあんまり飲めない人でも、スッと飲みやすくて美味しいです。あと、ビアヘルンさんだと毎年、日本酒と、いろんな日本酒とね、コラボして作ってる、言えない。オロチってシリーズもめちゃくちゃ美味しいのでね、ぜひ、通販とかもやってるみたいなので、飲んでみてください。未成年の方は飲んじゃダメですよ。20歳になってから飲んでくださいね。ではでは、またどこかでお会いしましょう。バイバイ。